はい、今日はですね、IFTTT とか、この今小田のやってる一連のこの動線についてみんなにシェアしていきたいと思います。なんか意見あったりとか一緒にできるものがあったら、どんどん動線一緒に作っていきましょう。これチーム大事だと思ってるので、まず動線の大まかに言うと、まず人が入ってくる流入するところから、ブログを見てファン化する。で、それから、自分の価値を提供して、着地と言っていく、マネタイズとか。で、その後にマネタイズで終わらずに、その、エネルギーとか、そのファンになってくれた人が、また横でつながったりとか、強固なそのコミュニティになるように、本日の Facebook でファンの個性化をする。っていう流れで、今は動線を組もうとしてます。で、今の課題と、今やってることを書きます。まず流入の方法は3つ、1つは Google からの検索ですね。これはちょっと時間かかる、まだ課題なんですけど、愛犬画家とかやりたいことというキーワードで、検索したら小田のブログが出てくるっていうようにしたいと思います。もう1つは、Twitter ですね。ツイボットで名言であったり自分の思うことを日々発信してて、こういうハッシュタグとかで見つけた人が、ブログに行きつく。もう一つは対面ですね。やっぱイベントとかいろいろ参加して会った人と Facebook、名刺があるの Facebook につながって、そこにブログをアップすることで、そこでブログに作ってファン化するっていう感じです。で、Google、Twitter、Facebook で入手。で、今まだできてなくて、もう一つしたのは、その YouTube でその流入を得たいなと思って、それで YouTube リンクで、例えばアノテーションだったブログを入れて、ここでもさらに流入経路を作ろうかなと思ってます。これは今から課題です。で、そういった中で最初にはこのブログが全員のたまり場ですね。で、ブログを見てそれでさよならだったら意味がないので、ブログの中には Facebook であったりとか LINE アットとか Twitter をフォローできる仕組みを置いてて、でそうすることで、ブログの購読を今後も続けられる、なんかひたすら情報提供を続けられるっていう仕組みにしてます。で、その時に使えるのがこの IFTTT ですね。自動アプリ、このブログを更新すると Facebook も Twitter も LINE も更新されるという。で、 LINE から僕の場合は手動で LINE アプリメルマガに登録しています。で、それ LINE アプリで登録したもので、 LINE アプリってすごくて他の SNS より圧倒的だと思っています。こうやってブログ情報を出す登録もできるし、まあ、僕はここで結構エソテリカのことを LINE アプリのみで登録します。で、もう一つは、向こうから、ね、LINE に来る。だから愛犬の依頼とかも LINE アプリだから、もうお問い合わせ窓口になるし、あとは皆さんどんな記事が楽しかったですかってアンケートも、なんか普通に LINE と同じなんですけど、相互にやり取りできるメルマガ、しかも開封率が高いメルマガが LINE アットだと思っていいと思うので、 LINE アットもおすすめなのでぜひ使ってください。で、そういった中で今の着地点は LINE アットからワンちゃんの依頼だったりとか、ベースを通して、グッズを購入、これが今多くて、で今一番狙ってるのはこの2つより、このブログからの、どれだけ僕がこの今回のオーストラリアに対する思いがあるか、世界全アーティストの計画と和の国開国、人口減少する日本を広めたいし、そういうやりたいことを一人でも多くの人ができるようになってほしい、途上国で飢餓に苦しむ人が、やりたいことができるような世界にしたいという世界全アーティストの計画をするための第一歩としてオーストラリアっていうのをやってるんですけど、それのクラウドファンディングに全 Facebook だったりクラウドファンディングブログだったり Twitter だとか全部流入させるっていう流れに今してます。だから今の着地点はですね、でそこでクラウドファンディングしたら終わりだよというのじゃなくて、ここで今考えているのは、クラウドファンディングしたやりたい人には秘密の Facebook グループにご招待します。ここでオーストラリアの情報を優先的に流しますよということで、で本当に全部自分のギブを尽くすことで、あとファン化でファンの固定化。で、さらにはこの秘密の Facebook グループイベントをすることで、その人たちが繋がったら、より強固なファン化ができるんじゃないかなっていうことになってます。そうなったらまたブログに載せてくれるし、次なるイベントも。いうのを考えます。で、さらにここからもう一つ自分が考えているのは、この秘密のフェイスブックグループとかで得たエネルギーを自分の中で収めるのは、例えば大友さんラフターヨガとか、たけちゃんのコーヒーとか、カンタの DJ とか、何でもいいんですけど、そういう形でどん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 他の人、メタトロンとかも最高ですよ。この前にあったメタトロンとラフターヨガの話を、チーム内でどんどんシェア、お互いにシェアし合うっていうのがいいかなと思います。
でチームの強さはやっぱここだと思ってて、チーム内のシェアがすごい大事なんです。なんでかっていうと、ブログもあの誰かにリンク貼ってもらったってなると SEO であの検索に上がりやすいんですね。だからお互いのリンクは紹介履歴で貼り合った方がやっぱいいので、ぜひ貼らせてください。そしていっぱい貼ってください。僕のブログをシェアとかしてください。そういうことで、まあ、いいものは広がるし、どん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 このコミュニティ内小経済ができるんですよね。で、考えてます。あとワンちゃんの絵の依頼をいただいて101匹ワンちゃん計画の作品は愛犬家グループというのを作る。これもまたエネルギーの流出を防ぐ、エネルギーを充満させる、循環させるっていうのを考えてます。で、あとはですね、今考えてるのは究極世界全アーティストっていうのが、日本人が英語を学ぶ、英語で発信する。もう一つはやりたいことを見つけれて、それに向かってやれる、そのマインドであったり、ノーファク的な、古武術的な要素を教えるっていう方が大事だと思うので、そういうメルマガをちょっと構築してます。なので、最終着地は、クラウドファンディング、まあ、それはオーストラリアで終わった後は、秘密のフェイスからのイベント、あとメルマガ、そして、まあ、引き続き愛犬家、という3つの着地で、僕はかかって、兼ワークショップとしてやっていこうと思ってます。で、それで一人でも海外発信できる人だったら、今度は次なるゴールで、途上国の人々が、飢餓とかに苦しむ中で、途上国のこう描いた絵が先進国に売れるとか、そういう形で世界中のアーティストの計画に向けてやっていこうと思います。はい、という形で小田の動線の説明をさせてもらいました。また気になるところがあれば、ぜひ聞いてください。一緒にシェアし合いましょう。OK! はい、どうぞ、ブロックベイボスポ。エレベーテベイボスポスエレモン。